こんにちは、貴公子のコウです。対人関係のトラブルとか、苦手なコミュニティがあるとかですね。一見、相手に問題があるように感じますよね。でも、これって自己肯定感が関係しているとしたら、どう思いますか？先日ですね、ツイッターでこんなツイートをしてみたんです。対人関係が苦手だったり、疲れるというのは、自己肯定感が低いのが原因というのは結構あり得ると思いませんか？極端に気を使いすぎたり、自分の考え方を常に気にしたり、こういうのは自己肯定感が低い証拠、自己肯定感チェックで 100% 肯定と診断された私が言うと信憑性が低いとですね、はい、こんな内容だったんですが、そうなんですよ。先日自己肯定感チェックというものをですね、紹介されて、試したところですね、100% 肯定と診断されました。でも、100% 肯定ってあまり良くないらしくてですね、傲慢だったり、あとナルシストだったりするようなんですよ。まあ、ね、ちょっと気をつけますね。はい。というわけで今回は、自己肯定感が低いと、対人トラブルになりやすいというお話とですね、次にその解決方法についてお伝えしていきたいなと思っております。それでは最初に、自己肯定感が低いと対人トラブルになりやすいというお話ですが、結論からですね、先に言います。自己肯定感が低いとですね、相手からの反応を全てマイナスに捉えてしまうということなんですね。どういうことかと言いますと、例えばですね、友達と飲みに行ったとしますね。そして、食べたいものを注文しようとします。ここで自己肯定感が低い人はですね、もし自分が食べたいものが相手が嫌いだったらどうしようかな、こんな感情が生まれるんですよね。他にも、相手より先に箸をつけると印象が悪いかなとか、ここは割り勘でって言っていいのかなとかですね、いろんなところで気を使います。もちろんですね、関係性によっては気を使うべき場面というのはありますが、友達同士でですね、ここまで気を使っていたらもう疲れますよね。なぜここまで気を使ってしまうのか。それはですね、相手から好かれたい、相手から悪く思われたくない、こういう感情が生まれるんですね。一見相手に気持ちよく過ごしてもらおうというですね、素敵な思考にも思える場合があるんですけど、相手にとってはですね、あまりどうでもいいことだったりします。逆にそのような気遣いがですね、目に見えて分かった場合は、余計にですね、相手に気を使わせてしまいます。他にも、こんなことを言ったら嫌なやつだと思われるかな、今日会ってくれるのは義理のお付き合いなのかな、いつもいいねくれるのになんで今日はくれないのかなとかですね、こんな感じで余計な負の思考を働かせてしまうのがですね、特徴です。これが自己肯定感が低いと人間関係がうまくいかなくなる理由なんです。では、どうやってこの自己肯定感の低さをですね、解消していくかと言いますと、簡単な3つの方法ですね、ご紹介します。この3つとも、自分を大好きになるための方法です。自分をですね、大好きになれれば、おのずと自己肯定感が高まってですね、相手からの反応も気にならなくなります。世界はですね、自分中心で回っているように感じることができるでしょう。ごまはですね、よろしくないですね。そこは頭の片隅に置いておいて、自分をですね、大好きになっていきましょう。まず一つ目の方法です。思考を変えることから、始めるのは、ちょっとハードルが高いので、まずは言葉からですね、変えていくことをお勧めします。例えば、
毎朝鏡の前に立ってですね、洗顔や歯磨きをするときにニコッと笑って、今日もいい笑顔だね、その笑顔みんな大好きだよとですね、恋人やパートナーに言うように語りかけてみましょう。最初はですね、抵抗を感じると思います。自己肯定感が低いとこの行為すらですね苦痛だと思いますが、その場合は修行だと思ってやってみましょう。表情筋をしっかり作ってですね、ニコッとします。すると気分もですね、少しこう前向きになってくると思います。そこで、今日もいい笑顔だね、その笑顔みんな大好きだよと言ってですね、やってみてほしいんです。慣れてくるとだんだん気持ちよくなってきますよ。もちろん誰もいないのを確かめてやってみてくださいね。はい、2つ目の方法です。毎日寝る前にですね、今日1日で自分の行動が素敵だったなと思えたことを3つ以上ノートに書きましょう。パソコンとかですね、スマホではなくてノートに、ペンや鉛筆で書くことがですね大切です。より筋肉を使うことで脳に意識づけをしたいからなんですね。今日は、手を挙げて発言してみんなからおーって言われたなとかですね、お釣りをもらって募金箱に入れたなとか、自分の行動で素敵だったなと思えたことを何でもいいので3つ以上ノートに書きましょう。ここでこれは素敵じゃないななどのですねジャッジは一切不要です。パッと思いついたことをですねノートに書いて、素敵だったなと最後に読み返してみましょう。そして3つ目です。3つ目は、瞑想を日課にすることですね。最初は5分程度でいいので、できればですね2つ目の方法であるノートに素敵だったことをですね、書いた直後の瞑想がいいですね。瞑想の中でもう一度ですね素敵だった場面を思い出します。そして十分に自分が素敵だったことをですね、瞑想の中でリアルに再現して、自分って本当に素敵だったなと感じてみましょう。この3つを習慣化することで少しずつですね自分って素敵だなと思えるようになって、結果として自己肯定感が高まってくるでしょう。そうすると対人関係もですね良好になっていきますよ。ただですね、過去のトラウマとかでですね自己肯定感が低いなどの場合はまた別の対処方法がございますので、その場合はですね、私にご相談くださいませ。はい、本日のお話は以上です。またね。